を詰めるかにどうもこんにちは。極真空手歴20年以上の青久と言います。これから私はこのチャンネルでそれまで研究したことや理解したことを皆様に少しでも伝えていこうと考えております。今回は第1回目ということで、極真史上最強の男シリーズといたしまして、熊殺しウィリー・ウィリアムスについて語っていこうと思っております。ウィリー・ウィリアムスは極真の第1回世界大会から第2回第3回世界大会まで連続出場を果たしたアメリカの選手です。第1回世界大会では3回戦でテクニシャンで知られているハワード・コリンズ選手に体重判定で惜しくも敗れ、ベスト8の入賞を果たすことはできませんでした。ウィリー・ウィリアムスは梶原一騎が極真空手を題材に制作した映画地上最強の空手パート2の中で巨大なグリズリー人食い熊との死闘を演じました。それにより世間に熊殺しという異名が浸透し、一気に彼の名は有名になります。そして蔵前国技館にて世界一有名なプロレスラーの一人と言っても過言ではないアントニオ猪木と異種格闘技戦による格闘技世界一決定戦を行いました。これは当初は真剣勝負という話で、実際に試合の時もリングサイドにプロレス側極真空手側の両陣営が陣取ることになり、大変殺気だったものとなりました。しかし実際のところは直前に双方によって打ち合わせが行われ、どのような展開結末になるか決められたという話です。実際にリハーサルまで行われたと後年ウィリーは語っています。そして大山松崎の門下生の他流試合を禁止という項目を破ったことによりウィリーは破門され、その後破門を解かれ極真会館に復帰したウィリーは第3回世界大会に出場しますが4回戦で敗退します。その時のウィリーには第2回世界大会で見られたようなスピード、気迫、パワーは見られず、そして何よりスタミナが決定的に欠けているように思われました。その後ウィリーは大山茂が USA 大山空手を設立し、それに従い極真会館から離脱しました。さらにその後も K1 を作った聖堂会館の石井和義から USA 大山空手 VS 聖堂空手5対5マッチへの打診やリングスへの参戦、さらには引退間近のアントニオ猪木と決め技限定での特殊ルールでの再戦、そのような数々の多様な戦いにその姿を表しています。そういった経緯からそのウィリー・ウィリアムスが自身が持つ能力を最大限発揮した大会は第2回世界大会のみだと考えています。では実際に第2回世界大会ではどのような活躍を見せたのか。シードゆえに初戦である2回戦から4回戦までの3試合、仲間に背中を押され悠々と上がる
ウィリー・ウィリアムス。相手との身長差は凄まじく、軽く放たれたローキック一発で相手はバランスを大きく崩します。さらに近づいてパンチを放つ相手を子供扱いし、膝蹴りの連打。それで相手は腹を利かされてしまい、追撃の上段の足蹴りはガードの上からだったように見えましたが、それで吹き飛んで一本勝ちとなってしまいます。さらに続く3回戦、ノーガードからいきなりの足払い。相手はもんどり打って倒れます。さらにそこから構えての足を入れ替えての上段回し蹴り。相手は全く対応できずにもろにもらってしまい混沌。おそらくは試合開始時間10秒も経っていないのではないでしょうか。まさに瞬殺の一本勝ちです。そして4回戦、同じようにノーガードからの足払いを狙いますが、相手はさすがにそれを読みかわし、接近戦に持っていきます。それに対してウィリーは脇を完全に上げた状態で対応します。そこからの軽やかな飛び膝蹴り。さらに相手が近づいてくることにウィリーは対策を考え、接近戦からの足への膝蹴りの連打を見舞います。通常太ももへの膝蹴りはそれほど高い効果を上げることが少ないのですが、これが見事に効果的に決まり、相手は一本負けとなります。確かに対戦相手は有名選手でこそありませんが、これは世界大会です。それに蹴りのみで膝蹴り、回し蹴り、足払い、下段への膝蹴り、全く違う技のレパートリー。そのスピード、破壊力、巧みさ。会場はその戦慄の戦いぶりにどよめいていました。しかしこの敵はまだ彼らは気づいていなかったのです。ウィリー・ウィリアムスはその自身が持つ能力のわずか 30% 程度しか出していないと言っても過言ではなかったことに。続く準々決勝、全日本チャンピオンにもなった佐藤俊和との戦い。ここでウィリー・ウィリアムスの真の力が発揮されます。本戦こそウィリーは蹴りで攻め立てていましたが、前蹴りを得意とする佐藤はそれでうまく間合いを外し、終始クリーンヒットを許せませんでした。しかしそれに苛立ちを覚えたウィリーは近づき、相手の袖を掴んでの膝蹴りでダウンを奪います。しかし極真ルールでは相手を掴んでの攻撃は反則となります。一本勝ちは取り消され、そのまま延長戦に突入しました。そこでウィリーは表変しました。ウィリーはそれまでの距離を取っての蹴りという戦法をやめ、重心を落とし、脇もしっかりと締めて、それまで開いていた拳を固く握りしめました。そこから凄まじい勢いをつけたものすごい下突き、つまりはボディへのアッパーを敢行します。度肝を抜く光景です。一発一発で重量級である佐藤の体が後ろにずれます。一発だけ外したその拳は
佐藤の頭すら越え天空へと振り上げられるような奇跡を描きました。凄まじいまでのフォロースルーです。そしてくっついて左中段回し切れを連発し、そこからの怒涛の正拳下突き10連発。私はその時の光景を忘れることはできないでしょう。バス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 。それは何かの音に例えることは難しかったです。あえて例えるとするならば、硬い拳が筋肉の硬さを持った紙袋を連続で叩くような、そんなかつて聞いたことがない音が日本武道館に響き渡っていました。私はこれまで極真の全日本以上の大会は全て見てきましたし、さらには K1 やキックボクシング、ムエタイ、ボクシングなど様々な打撃系格闘技の試合を見続けてきました。その私がたった2人だけ極真のマイクまでかなりの距離を取っている試合場において、ボディ、つまりは腹部への攻撃でテレビの前にいるこちらまで響き当たる音を叩き出した選手見たことを、後年極真空手の創始者であり総裁でもある大山正達がこの時の光景のことを著書にて語っています。正確に相手の溝落ちを打ち抜いた正拳10連打、大山正達から見てもその破壊力を称えずにはいられなかったのでしょう。これにより佐藤俊和はあばらを骨折したという話です。控室にお見舞いに行ったウィリーはその場で泣き崩れたという話です。2人は共に練習したこともある仲なので、その胸中が伺い知れるエピソードです。一発、パンチをまともに食らって立てるような人間がいるとは思えません。たった一発でも顔面にもらおうものなら、比喩ではなく顔はなくなってしまうでしょう。準決勝は様々な憶測がなされる反則負けで敗れましたが、開始数秒にわたるやり取りでもたった 1,2 発のパンチでタフレスで知る三平刑事が後ろに吹き飛びました。さらに数発とはいえ全日本3連覇の実績がある三平の攻撃を赤子にそうさせるように体を持って受けたのも恐るべきものです。もちろんあばらが折れても最後まで戦い抜く根性の鬼ともいえる三平が圧倒的に敗れるとは思いませんが、それでもなおウィリーを止めることは難しかったとしか言いようがないでしょう。身長は2メートル、体重は100キロを超えているとは思えない軽快なフットワーク、上中下のバレエティに飛んだ蹴り、鉄のごとき打たれ強さ、極真史上最強の一角になることは間違いないでしょう。2019年6月7日に心臓病のため死去されました。そのご冥福を改めてお祈りいたします。そしてその魂が、その勇姿が、魔人ともいえるその強さがこれからも語り継がれることをお祈りいたします。